みなにです。いや、今日はちょっと喋ろうかなって。なんか私さ、彼氏おらんやんでも私って今までの人生、彼氏おらんことに関して負い目を感じたこともなければ、恥ずかしいと思ったこともないよね。彼氏がいないことを隠す人って結構いるけど、私バンバン言っちゃうのよ。なんだろうな、人と付き合うことに対しての関心意欲態度があんまりないというか、まあ、男の子に関しての関心意欲態度はもう5なんですけどね。常においもう安定っすよ、自分は優等生ってことだよ。はい。でね、私は今まで散々視聴者からビジネスフィリアとか、いたことによる嘘だろかすとか、もう散々言われてきてるわけですよ。で、なんか言われ続けよったら、こっちは本当におらんもんやけん不安になってくるわけですよ。なんかみんなが不安言うけど、なんか怖い、なんで彼氏おらんとかな、なんか怖くなってきた、寒かあんたたち嫌ですか、うちのことばっかにしてなんかな、指毛めっちゃ生えとるけんダメとかな、それかな。やっぱ体型維持とかも頑張ってんのよ。最近の趣味っていうと、まあ半裸で椅子に黙って座っとることと、とんでもない距離を一人で歩くことさ。しかも私プロテイン飲み始めたけん、最近本格的やろうが。不死身のね、パーソナライズプロテイン最近飲み寄ってから、飲みながら喋っていい？水とか牛乳とか豆乳とかオーツミルクとかと一緒に飲めるんだけど、まあ私は牛乳が好きなので牛乳でよく言っとりますと。これ一回飲むだけでタンパク質が 20g も補えるしさ。しかもタンパク質以外にもさ、ダイエットの時に不足しがちな栄養成分とかも入っとるけどさ、神かと思うよね。いいねって私の中の家族ゲームの桜井翔が言うよ。で、蓋を閉めてバーテンダーの相葉雅紀のごとく振ると嵐目高崎からすごかね。ごめん、私ね、癖っすね。こう右手でなんかばしてるとき、左手の手が毎回こうなるっていう癖がね、昔から抜けないことで、巷では有名で、長崎県では賞状をもらったことがあります。左手おかしいでしょうっていうあ、いただきます。え、乾杯。すいません、緊張する。これだよ。っていうか、彼氏作るのむずいと思った話があるんですわ。今からすること自慢なんですけど、ちょっとみんな耳クソはほじってきた？ねえ、頼むよ。私今皆さんにはちょっと言ってなかったですけれども、かっけえ人に告白をされまして、あ、けどもう結構前の話、もうすげえ結構前の話、もうその人とはもう関わりない、もう関わりない件が話していいかなと思って話してる。でも一応多分もう見てないだろうけどさ、相手に迷惑もかけたくないから、要所要所だいぶかいつまんで話すわ。 YouTuber ってさ、プライベートで会った人の話とかをすると、相手がこうやって話をされてかわいそうってよく視聴者によく言われてんじゃん。確かに視聴者が言ってること正論だなって思う。だから私も動画で事細かくプライベートの話はしないんですよ。こいつめっちゃなんかプライベートの話するけん俺関わらんとこって思われて、なんか相手から来られなくなるのすごい嫌やなと思って、それすげえもったいないなと思ってだからあんま話さないんですよ。頭よかろうがってこっちは作詞ぞ、任しとけ告白してくれたのもね、私がこう YouTuber だから、それでこうね、ちょっといいなって思ってくれたのかもしれないですよ。まあそっちの可能性の方が多いにあると。まあけどそれは自分の持ってるものに魅力を感じて来てくれたということでいいでしょうが。顔かっけえやつが顔を使ってモテてんのと一緒だよ。金あるやつが金使ってモテてんのと一緒だよ。こっちは YouTuber っていう職権を乱用して、ピーポーピーポーけんちゃな、ピッポーケンちゃんだけど、私は何度も言ってる、私が男の人に惹かれる理由っていうのは顔じゃねえと。顔がいいからそれだけで好きになりましたなんてことはないのよ私。だからね、めんどくせえんだろうなと思う自分。その人はかっこよくて、でまあ身長も高かった。で、話を聞く限りすごい恋愛上級者だったんですよ。なんか過去の恋愛遍歴とか聞いてると、その元カノが10以上いると。で、まあどんな人と付き合ってきたのとか、まあどんな感じだったのとか、まあ聞くじゃん。もう記者みたいにこうつばつけて、おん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 って聞くやんね。で、なんかもう二十数年で、もうなんでそんなたくさんの女と関わり合えんのみたいな感じなのよ。もう私からしてみて、すごいっすねって、もう神戸垂れてつくばいますわって感じなのね。だからもうその人はもちろん、まあ、いい人だし、悪いところはないですよ。ないですよって言わないとダメでしょ私はその人のことをもっと知りたいと思えなかったんだよ。その人は魅力あるよ。魅力があるからたくさん女の子と遊べてきてるんだろうし、元カノも10以上いるんだろうと思うよ。けどこう刺さる刺さらんって本当に人それぞれなんだなと思って、なんつうのかな、言葉やりべ、ラビが難しいな。その人はもう元々モテ体質だからだろうね。会話を楽しむというより、そう、私との時間を楽しむというより、女を落とすことにフォーカスを当ててるんだろうなって感じなの。わかる？かわいいみたいな可愛いねみたいな、なんかなんていうの、もうそういう感じなのよ。ずっと私はね、くだらない話がしたいの、しょうもない話がしたいの。けどその方はなんだろう、素敵なんですよ。素敵なの、素敵なんだけど、くだらない話で盛り上がりはしないのよ。こう思わせぶりな言葉を言ってくれて、こう永遠にこう照れさせるというか、なんていうの、ありがとうございますってこっちがなるだけ。思わせぶりな言葉をじゃんじゃんと言ってくれて、頭ポンポンとかしてくれるんですよね違うんだよと、私はそのおならの話とかがしたいんだと
頭を撫でられるじゃん。頭を撫でられてる最中とかも、ああ違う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 、いいからいいから、おならの話しようやって思ってるわけですよ。だからもうその時点でお互いのこのなんていうのかな、目的が違うじゃん。こっちは私をもうメロメロメロってこうなるのを目的としてると、でもこっちはおならの話を求めている。トイレで便座に座ってスクシップしたことないやつゼロ人説みたいな話でこっちは盛り上がりたいんです。なんかそれでゲラゲラ笑いたいはずがちょっと頭ポンポンされてしまうというなんか、まあまあとは言ってもめちゃくちゃ嬉しいっすよ。もうにちゃーって言われてへへへつってますよ。けどなんていうのかな、調子が狂うというか、その人の前で私頑張っちゃうんですよ。その人といるのが楽しくないわけじゃないの、その人自身がつまらないわけじゃないの、その人といる時の自分が無理をしまくっていて、そのせいで楽しくなくなってるわけ。友達にもかっこいいしとりあえず付き合ってみればいいやとか言われて、けどこう私はその相手のことを好きという気持ちに妥協して人と付き合うって感覚は分からんと。これデザート感覚で飲めるわ本当に。カフェでチルシーの気分やな、チルシーシェ。実はさ、その人とこう切ろうと思ったきっかけっていうのがあって、でもこれはね今考えたら自分もちょっと変にね疑いすぎだなとは思うんだけど、その最初その人と知り合ったのはその人の連れから私がめちゃめちゃ絡まれてたの。 YouTube やってるんですよね、 YouTube やってるんですよねみたいな感じでね、その時にお前落ち着けって、あ俺も見てます、あいつも見てますみたいな感じでさらっと来た人がその人だったのね。ね、いい出会い方をしてるでしょ。そうなのよ。ある時言われたのが、最初会った時に絡んできたやついるじゃん、あれって俺が行けっつって行かしたんだよって言われて、でその時に気づかないだろうって言われたの。恋愛においてね、そういう戦略とか策略ってきっとね、私は分からないゾーンですよ、そんなとこもレベル高すぎてね。だけどそういうなんかことも必要な時ってきっとあるんでしょうなと思う。けどもちろん私は彼氏ができたことないからさ、そういうものには慣れてないし、自分がその戦略をいろいろこう企てて異性に近づくってことがもうない分、あまりのその相手のレベルの高さにおじけづいたというか、いやこれはね私がちょっと疑心暗鬼になりすぎたんだと思うよ。こうもっと純粋な気持ちでね、あそうなんだ近づいてくれてありがとう、ほんならば食べてよかですかとかそういうね感じでラフな感じでいけたらいいけど、私はもううーって企て戦法、駆け引き戦法で異性と近づけないからさ、もう驚いちゃって、なんかその人が悪いわけじゃないんです、うん、ありがたいよ、もう告白してくれたから、ありがとうお前みたいなイケメンにと思って、ありがたいけれども、こう私はこうその近づいてきたことが戦略的意図的だったこと、まあそれはまだいいと、それをなんか気遣いなんだろうみたいな、それにこうイケイケつってイカして、でそれで俺狙っていったんよみたいな感じで言われたことが、ちょっとやっぱりこう騙されたなと思ってしまって、騙してたわけじゃないんだけどね、あっちも。なんだろうな、こうさ、相手のことをさ、悪く言うとさ、自分に近づいてくれる人が減るじゃん。私、あんまり言わないじゃん、男の人の、こういう男ムカついたんで聞いてください、みたいな話しないじゃん。だからちょっと許してほしいんだけど、ちょっと一個だけね、一個だけ気になったのが、うん、私がこう、距離を取りましたと。連絡が来るじゃん。それも、無視をしてたのね。で、そしたら次は電話がかかってきたのね。ちょっと話せるみたいな感じで言われて、もうしたくなかったけど、こう、あ、じゃあ、10分だけならって、このまま、いつも通りちゃんの時間制限を設けて、10分だけ電話したんですね。で、その時に、こう、私がこう、連絡を無視してたりとかしたことに関して、多分相手はまあ気持ちよくは思わないですよね、そりゃ。まあ、それでなんか、こう、10分間、こう、説教をされた。そんなんじゃダメだよ、みたいな。いや、なんか、まだまだだね、みたいな。まあ、いいよ。いいんだけど、何と。なんていうのかな、その人が責められることを望んでもないけど、私は、それはニナニちゃんが悪いよって言われることも望んでないの。だからどういう、なんか、締めくくりにしたらいいか分かんないけど、まあ、結果的に説教されちゃったっていう。もうそんな態度じゃもう男からも相手されないし、彼氏できないよ、みたいな感じなんですね。だからもう私ももう、なんかすごい、は、意味わかんない。なんなんだ、てめえ、消えろし、とかも言えないじゃん。もう言ったらめんどくさくなるから。いや、そうですよね、みたいな。いや、もう私も全然こうダメダメですいません、みたいな。もう、じゃあもう、いつか彼氏できるかな、みたいな。心配ですけど、頑張りますわ、今後。うん、さようなら、つって。切らしていただいたって感じですね。あプロテインが進むぜ。酒が進むぜ、みたいに。つかさ、こういうプロテインって結局何がいいのって思うじゃん。私は今回紹介したプロテインって体分析をしてくれるのね。自分にぴったりのプロテインを選んでくれるの。だから自分に必要な栄養が配合されてるのよ。体分析って何ぞやって話や。私はね、体分析した結果、ビューティープロテインって結果が出たんですよ。あ、まあ、わかるよ。私ビューティーやもんね。私はね、食生活が乱れてる可能性があるらしい。質問に答えて、どのプロテインが一番自分に合うかっていうのを出してくれるんですよ。いや、いいよね、これ。自分に合ったプロテインを手軽に飲めるって最強やろ。まあ、興味ある人はね、ぜひ概要欄チェックしてみてください。まあ、これでプロテイン飲んで、まあ、ダイエットに励み、夏を完全に俺の時代にしてやろうかなって。ほんでもう男たちがうじゃうじゃと俺に集まるやんけ。
ほんでも逆ハーレム状態、無双状態になり、私は新世界の神。チャンネル登録お願いします。何でもするから、インスタはしたから。